はい、皆さんこんにちは、榊敦でございます。もうすぐ2時になろうとしてますね。7月の23日の土曜日でございまして、暑い。千代田区は33度でして、この部屋の中28度なんですけど、今さっきまで冷房を入れてました。お昼にビール系飲料4缶いただきました。本読んでるとね、本当にね、もうちょっと読みたいと思うんですよね。でもう1本ぐらいいこうかなという感じでいくと、4缶飲んでしまいますと、今になってもうお昼を食べ終わって1時間ぐらい経つんだけど、今になってふわーっとしてくるんですね。はい、いきませんね。でも土曜日でございます。皆さんはお休みでしょうね。私は別に、曜日のない人間なんで、ね、毎日同じようなことやってますけど、土曜日日曜日何が違うかと言いますと、電車の混み具合でございます。今日も朝はですね、ここに11時頃に入ったんですけども、要は座ってこれます。5駅ですけど、地下鉄5駅のところで言いますけども、座ってこれますね。帰りも座れたりします。日曜日はもっと空いてますね。だいたい行き帰り座れるかな。来る時間帰る時間ほぼ変わりませんよ。ここに、10時台に入って、ここを出るのはだいたい夕方というか夜の7時過ぎですね。いつも一緒なんですけど、今日は日曜日は空いてるわと思いながら来るんですね。本題行きましょう。はよしゃべれというらそうでございまして、ヤフーニュースでして、ハンギョレというお隣さんのメディアでございますね。ニュースメディアでして、これ左派系でして、ムンジェイン政権の時にですね、政権側のメディアとして知られていました。そこに載っている記事でございまして、22日昨日13時44分配信、コメントが106しかついてません。初の韓国型戦闘機 KF-21 飛翔、米国から怒号を受けた空軍の屈辱から11年、括弧1、1、2に分ける傾向がありますね。別に分けんでもええやん、内容的には分けんでもええやんっていうのは分けるんですね。この前久しぶりに某大手メディアの人と電話で喋っていたら、1、2分けるのはやっぱり意味があってですね、1はヤフーに載せて、2をですね、本来のそのメディアに載せていくと、1の最後にですね、貼っておくとですね、そこからこう自分たちのメディアにこう誘導できるというメリットがあるんやと。ああそうですかっていう、まあそういうことあるんでしょうけど、とりあえず それでね、この記事昨日出てたんですけども、昨日出てた時点、ハンギョレで出た時のタイトルを見てるんですけども、アウディの価格で国産大衆車というようなね、タイトルの記事ができて、ほーと。何かと言いますと、お隣さんでですね、この20年ぐらい一生懸命自分たち国産の戦闘機を作ってるんですね。で、それがですね、どうもですね、うまくいっていない感じが見えてきます。で、その国産の戦闘機がですね、やっとですね、初飛行したという記事が出てました。で、開発費とかを考えますとですね、アメリカから買った方が安いやんと。いろいろな計算法あるんですけども、そういうことが成り立ちます。で、日本もね、戦闘機はね、ほとんどアメリカから買っています。練習機をやっと国産にするぐらいかな、ぐらいで、国産の戦闘機っていうのを作ったことがないんですね。ただ過去にはですね、作ろうとしたこと何回もあるんですよ。でもこれアメリカからチャチャが入ってですね、作れなかったという経緯があって、要はわしらから買えということですね。飛行機を作る技術というのはですね、最先端の工業技術なんですけども、これをアメリカはですね、独占したいという思いがあるようでございまして、ヨーロッパはね、一応戦勝国の人々なんで、エアバスなんていう旅客機を作ったりしてますけども、これがボーイングとですね、こう超超発信のですね、世界中でやり取りをしてましてですね、中国がエアバス社にですね、何百機も飛行機を発注したというようなニュースが一月ぐらい前に流れまして、明らかにアメリカへの当てつけなんですね。で、ヨーロッパいらっしゃいいらっしゃいって、僕らと仲良いでしょうやっていうような中国のこうあれしてなんですね。ボーイングは旅客機を作ってまして、昔 B29 っていうのを日本に空襲しましたけど、あの B はボーイングなんですね。
で、飛行機産業、航空機産業を独占したいっていうのがアメリカの意図でございまして、戦闘機を独自に作るなんかとんでもないっていうことで、ね、お前ら作んなと、それはわしらから買えというのがアメリカの政策です。でそこに韓国は逆らってですね、 KF-21 というのこれ20年ぐらい前からですね、キム・デジュンの時から作っているんですけども、まあなんかうまくいってる感じはしないんですけども、この前初飛行をしたと。でハンギョレがですね、こうお金かかった割にはですね大した性能ちゃうやんと、400キロで飛んだと、時速400キロで飛んだと言います。マッハ1が1200何キロやったかな、うん、なんで全然足りてへんやんと。で第二次世界大戦日本が飛ばしていたゼロ戦がですね、あれ500何十キロですね、時速でいう最高速、それにも満たない400キロで飛んで、ようふわっと上がってふわっと降りてきたという感じなんですけど、それでわしらの戦闘機やって大騒ぎしてるわけですね。これうまいこといくんかなという気がします。あの飛行機ってね、航空機産業って要はアメリカが世界中でその独占的な地位を得てるわけなんですね。で戦闘機なんか勝手に作ったらいいんですけど、でもその技術を、ね、なるべく公開しないんですよ。で日本も本来作る技術があるのに参加できていないっていうのはアメリカの政策によっています。で、まあ、韓国もねそれが悲願であるそうなんですけども、そのやっと作ったところがどうやらポンコツですね。これ二十何年かけてですね作ったんですけども、作れてないなという感じがします。今後どうするんでしょうね。現政権の責任では何でもないんですけど、どこかで撤退をする必要があると思うんですけど、できるんかなというですね。何かあるとすぐに世界の中で俺たち何番目というのをですね、こう言いたがる人々ですから、せっかく自分たちの飛行機が出来上がってですね、舞い上がった何にもかかわらずですね、途中でやめるっていうのはもう言えないわけでしょうね。でかけたお金はすごいんですよ。だからアウディのお金を払って、アウディってのは今お隣さんでね走ってる車のドイツ車では一番多いらしいですね。日本ではもうメルセデスであり、BMW でしょ。でもお隣ではアウディが割合よく乗られてる車らしいですね。だからまあ日本風に言うとベンツのお金かけてお前はクラウンに乗るんかというそういうレベルの記事が昨日出たんですけども、今日はもうすでに取り下げられています。お隣さんのメディアというのはですね、こうどう言いましょうかね、自分たちの民族にとってこうかっこ悪い不都合なニュースは出したらあかんというのがございまして、日本でいうとこの朝日新聞みたいなですね、毎日新聞みたいな、東京新聞みたいな、でも自虐的なニュースをこどんで載せるメディアはないんですよ。もしそんなことしたら袋だらけになりますから。だから厳密な意味において言論の自由はないですね。だからハンギョレといえどもですね、そういうニュースを取り下げざるを得なくて、今のタイトルはですねどうなっているかと言いますと、こうなってますね。初の韓国型戦闘機 KF-21 飛翔、米国から怒号を受けた空軍の屈辱から11年、括弧1というふうになりました。括弧2もありますけど、まあ同じような内容ですね。まあ、アメリカが邪魔をしたという歴史を語りたいんでしょうけども、それはまあ日本も同じです。日本が独自に戦闘機作ろうとすると常に邪魔が入ります。常にアメリカが邪魔をしてきてですね、作らせない、戦闘機はわしらから買えというふうですね。第二次世界大戦が終わってアメリカが日本に進駐をしてまいります。占領してくるわけですね。最初に何をしたかと言いますと、航空機産業をぶっ潰すということですね。君らはもう飛行機を作ったらあかんっていう、まあ、いい痛みにやってるわけですよ。その日本のゼロ戦とかその他にですね。で日本の航空機技術ってかなりのものだったわけです、あの当時の世界水準で。で作ったらあかんって言って全部壊しました。全部壊してもうかけらもないようにしたんですね。でやっとこさ戦後ですね、独立してから一生懸命作ったのが YS-21 ですか、名機だと言われてますけども、その後もずっと日本は飛行機を作れずに来ています。あのホンダジェットなんていう例がありますけども、あれは本当に例外でして、例えば世界の空を飛び回るような旅客機というのは日本は作れていないんですね。三菱がですねリージョナルジェットを作るって言うて頑張ったんですけども、結局作れませんでした。
まあ、日本にしたところでもうしばらくというかもう私が生きてるうちは全く無理でして、あと50年100年飛行機をまともな飛行機作れるんでしょうかね。それが韓国はですね戦闘機を作るっていうのですね、アメリカの協力は全く得られずですね、結局ユタユタとですねなんとか舞い上がるレベルまで今やってきたということでございます。これね、貼りましょうか、一応貼ってみましょう。ヤフーの、ね、ニュースの1ページには一応貼ってみます。後で撮るかも分かりませんが、はい、皆さんどうもありがとうございました。